は始めますかい。いや、もうちょっと。うん。いや、意外にええじゃろ机が。めっちゃいい。じゃろ。サイズもいい。これがもうちょっとちゃんとしてくれるよね。落ち着ける今回。ライター？誰だろうって。腹減った。軍手があるよ。なんかすごいトゲがあるんだけど。ありがとう。わあ、すごい。すごい。なんかあれだ。キャンプっぽい。そう。よいしょ。では火起こしますかい。はい、お願いします。ほんまじゃ。さ。オープニングを撮ってなかった。オープニング。こんにちは。ドラランドです。今日はベースの細胞と2人で焼肉食います。焼肉？バーベキュー。バーベキューします。とりあえず火をつけてやっていこうと思います。お願いします。もう一回行こうよ。もう一回行こう。テイク2。テイク2。いいやつを。いいや、今のええじゃん。よかった。ドラムの DD 君ちょっとあれですけど、おらんですけど今から呼んだら来るかもしれないね。本か。DD さん。一回来たよね、でも。そうそうそう、一回来てくれた。ねで、鍋、キムチ鍋。そうそう。これなんなんバリでかいやん、これ。これついたら最強だ。網も切るこれ。おい。いけんか。これが低いけん。なかなか、でもさ、次に。次ある？次ついた。やっとこさ。バーベキューじゃないわ。火起こしはもう慣れたもんです。ありがとうございます。あれ送っとったやないんで。そうよね、曲をね。あれできるかね。めっちゃ早いじゃん。なんかできっきしてきてから
なうちなんか言ったものの全くできんのんじゃないかなって。スタートでさえめっちゃ早いのにさ。早いよね。もっとスタートはまあまあ見やすかったですね。大輔君が忙しいぐらいだ。いやわからんけど早いよもうめっちゃ。あと幕図があ、ない。ないと思う多分。また短い時計か。だよね。あ、確かに。どうなったんかいね、あれ。あ、この前とか行くの？この間とこ行ってできるかね、唐揚げ。あれガスコンロ持ってない？ガスコンロ持ってるよ。マジで？ガスコンロ持っていく？うん、ガスコンロで。これじゃあ、なんかね、でもさ、これでやってみたくない？まあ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 これでやれた時のまあね。嬉しさは半端ない。いいよ。揚げ物でしょ？あけぼろ。ワンランク上のバーベキュー。多分やる人おらんよ、バーベキューで揚げ物。なんかね、揚げ物だって。でもよね、あちら。できました。やりたいよね。どうですか？まだでも火がついてないよね、あんまり。炭についてる。どうすればいいの？あ、怖っ。よし、じゃあこっちで準備をしましょう。慣れたもんじゃないよ。全然慣れてない。炭に火がつきません。すいません。ごめんなさい。持ったね。持った。悲しみ。